したらいい子になれるのかな。5時までは家に帰ってくるなって。なんでそんなことばかりするの。余計なことばかりして。大丈夫。水木さんってさ、あやねちゃんの頭撫でないの。ゆうたくん、ご飯食べてますか。なんでその言い方。私があの子に優しくすれば、あの子も他人に優しくしてくれるの。子供を可愛がれば、世界が平和になるわけ。ダメダメ先生、そんなんすよ。親が怒鳴り込んできますよ。分かってますけど、見てみなきゃ分かんないじゃない。あやね。水木さんも辛かったよね。自分のこと嫌いでしょ。神田さんは悪い子じゃないよ。